は何しに富山へ。アンダスに行きたくて富山に戻ってきたって。でたまたまアンダスが富山にあるみたいな、うん、就職で富山県に来ちゃったということですね。全国から学生が集まる急成長中の地方ベンチャーアンダス。そんな急成長を支える新卒1年目エース営業マンの牧田さん。いやプロサッカー選手になりたかったっすね。20年間サッカー一本でやってきました。大学3年の時に大きな怪我をしてプロサッカー選手の夢は諦めざるを得なくなりましたね。サッカー選手ぐらい稼げるようになったら自分も頑張ったなって思えるかもしれないですね。サッカーでプロになれなかったのでビジネスの舞台では絶対にプロになると決めました。全員で勝つなんてね。しゃあ！これないんだよ。いきますか。よし走ろう。いただきます。ちなみに後ろのユニフォームは、はい、これは高校と大学のチームメイトから寄せ書きもらって。僕らの代は全国大会で準優勝。怪我いつされたんですっけ。怪我大学の3年の時です。あ、プロを目指すか就職かの時に怪我。そうですね。小学校の時サッカーのスクール一緒で一緒に遠征行って西宮市のライバルチームにいたんですよ。へー、1個上の。僕いつもマークしてました。ちょっと悔しさはありますよね。だから仕事で返してやろうっていう感じになりますね、やっぱり。ワールドカップそういう目線で見てます。ワールドカップに立ったのと同じぐらい。やっぱ年収のところでサッカー選手ぐらい稼げるようになったら自分も頑張ったなって思えるかもしれないですね。今はちなみにどれぐらいなんですか。言えないっすね。初任給は来年から30万円になるみたいです。高いですよね。僕も1年目からそれ以上はもらってます、すでに。ちなみにこんな綺麗なお家ですけど、はい、家賃どれぐらいなんですか。家賃5万3000円です。安っ。 1LDK で。すごいっすよね富山は。ほんとびっくりしました。僕もそれって家賃補助とかもあるんですか、はい、福利厚生で。あ、家賃補助は会社が2万円出してくれてるんで実質3万3000円で住んでますね。地方のほんと生活で都会以上のキャリア積めるんで、うん、すごいっすよアンダス。ほんとに。よっしゃ仕事するか。僕はいつも8時ぐらいに着くようにしてます。8時からその1日のプランニングをして、あとその日商談の準備だったりとか、まあ、テレアポのリストの確認だったりとかリストアップしたりとか。足を開いてジャンプも見たい。ジャンプやばいっすよね。これ決めますかね。はい、では12月2日の朝礼を始めていきます。はいはい、9、達成と逆算の文化。達成と逆算の文化。9月より、高い目標設定して一緒に達成することを重要視しています。まずは、今日も一日よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今から商談です。あ、お世話になっております。私、おめめコスメの牧田と申します。かしこまりました。そうすると、やっぱり1年半ぐらい枠はできないけど、テーマとしてはちょっと売り上げを作っていきたいというイメージですね。お時間いただいてありがとうございます。はい、また今後ともよろしくお願いいたします。おめでとうございます。ありがとうございます。正直嬉しいですか。いや、嬉しいです。僕らが喜ぶ瞬間はクライアントさんのお客様まで喜んでいただいて、その感謝の気持ちをいただけた時によっしゃってなるんですけど、契約いただいてそれでよっしゃとはならないです。ランチ行きました。ここはなんていうお店ですか。ここはてんてん亭さんです。なんかその急に地方で一人暮らしとかで寂しさとかなかったですか。僕は高校から寮生活をしているので一人暮らしに対する寂しさはないですし、アンダス自体が平日ずっと一緒に仕事して、うん、土日も一緒に遊んだりするんで、はい、一人を感じることがないから、うん、まあ、寂しくなく仕事できてますね。逆に地方で良かったなって思うことってありますか。仕事を打ち込める環境は整ってるなと思って。確かに仕事以外のストレス、日常のこう抱えなくていいストレスっていうのは最低限に抑えられてるっていうのは、うん、地方の良さでもあり、こっちに来たからこそ感じた部分かなと思ってますね。例えば
東京とかだと、まあ、かなり人が多くて満員列車であったりとか、満員列車大きいですね。例えば事務所から、駅までの時に、まあ、行かなくてもいいようなあのお店があることで上司と立ち寄るみたいなことも多分視野に入ると自然となってしまうものが、やっぱり富山はそこが、まあ、視野にも入れられない環境っていうのが整っているから、そこはすごく生活しやすいかなと思ってますね、うん、自然が多い、ご飯が美味しい、何よりもアンダスがある、これがもう全てじゃないですか。富山の全てですね、僕の。そこまでアンダスさんに聞かれた理由とかって何ですか？社長が魅力的ならもちろんなんですけど、アンダスメンバー全員と面接とか面談とかできるんですよ。で、全員とお話ししてこの人たち働きたいって思ったんで、社長だけじゃなくてメンバー全員に魅力を感じたっていうのが僕がアンダスに決めた最終的な理由ですね。やっぱり東南のベンチャー企業とかの方がそういう観点でいくといいのかなって思うんですけど。はいはい、そこはどうですか？全く場所は関係ない、環境は関係ないと思ってて、自分次第で全部変えていけると思ってて、僕の場合は。なので責任のある自由が欲しかったんですね、はいはい、なのでアンダスは自由の裏側に責任がありますけど、自由に今仕事ができる、自由に仕事がするためにはやっぱり成果残さないといけないんで、僕にとってはすごいいい環境だなと思ってます。来ましたね、ご飯めっちゃ美味しそうですね。これが点々亭定食です。社会人でそんな仲良くなります？活動の仲間レベルになっていちゃうんですか？いや、ほんまに土日も一緒にいるんで。ユニバ行ってましたよね。サッカーのチームも一緒なんで、土曜日2人で練習して、公園で練習して、日曜日試合、平日土日ずっと一緒にいるんで仲良くなるしかない。うん、結構頑張りました。どういうことですか？僕も結構頑張りました。どういうことですか？僕も言うな。次はマネージャーとのミーティングになるんですけど、はい、まあ、月の達成、クォーターの達成を、まあ、作っていく上で週に一度数字についてのミーティングをしてます。こう動くところがあるので、あの部屋のとこか。あ、そうです。プラスで、あと今現状の新規のメンバーでいうと一番高く置いてます。まあ結論から言うと一番そこの実績を出してきてるっていうのがあるので、初受注というか制約をいただくのが過去 の、 あの自社の中だと一番早い最速の達成っていうのを作っていて、先輩が持ってた記録ですね。僕が持ってたんですけど、それをあの抜いていただいて、でそこからもう連続達成をずっと続けてるって感じですね。めちゃめちゃ眠そうですね。今日4時に起きたんで、今日サッカー見てたんで。スペイン戦おめでとうございます。ありがとうございます。いや、僕何もしてないですけど。皆さん興味を持って聞かれる方が多いので、ぜひあの久保さんにもお伝え。テレポみんな一緒に一気にやるんですか？はい、みんな一緒に時間をブロックして、まあ、チームとして戦っている感を出すというか、やっぱり一人だと断られることが続くとちょっとネガティブに落ち込んじゃったりするので、僕が先陣切って引っ張っていきます。頑張ってください。ありがとうございます。ファイスですか？はい。あ、さすがっす。マキさん、次は何があるんですか？次は同期のプロジェクトのミーティングがあります。アンダスのリクルートインスタの運用を同期3人でやってます。お願いします。来週の投稿なんですけども、誕生日で誕生日の時に、誕生日で絶対恋愛の話になるやつ。確かに何があったか今いろいろあったわ。さあ、メンバーのお正月は白で行きたいな。この会社の青葉にあるのに一応たまにさ、プレゼントで持ってきます。はい、オフィス紹介します。この方は牧田と同期の川又沙織と申します。あんまりおしゃれなオフィスじゃないんですけど紹介します。1年目の僕が言うのもなんですが、今日作業はここのスペースでやって、商談だけは商談ルームの方に行ってやってます。フューチャーマッピングっていうのをしてまして、はい、アンダスメンバー全員で案を出して決めていきます。なんかそれぞれがこうなりたいなっていったものを事前にちょっと考えて、そうなってほしい写真をもう事前に集めてっていう感じですね。全員が同意したのはこの30年後のアンダス紙を作ろうってやつですね。先輩が持ってきた写真だったんですけど、ここで一番みんなで盛り上がってました。次は何やるんですか？
金曜日の夜だけはあのバディ制度っていうのがあって、はい、で今僕のバディが先輩の K さんなので、はい、バディとの振り返りの時は仕事の振り返りだけじゃなくて仕事以外のところを全部相談できる時間として取ってます。じゃあ僕も30分間検査があってお疲れ様でした。ありがとうございます。ありがとうございました。お疲れ様です。お疲れ様です。今から修例がありますお疲れ様でした。情報共有ある方いらっしゃいますか。はい、もう帰宅ですか。帰ります。いつもこのぐらいの時間に帰宅なんですか。6時に修例があってもうそこから自由です、はい、今から先輩とご飯に行きます。お疲れ様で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 す。